んだよ。そんなのどうでもいいからさ、抱きしめてくれよって思うでしょ。照り焼きか塩焼きかとかじゃねえんだよみたいな。そういうんじゃねえよみたいな。あ、それでスーパーで買い物行くんだよ。ほら。パシリだよね、もう。リーダと一緒に来て、車で来なくてよくなったみたいな感じ。なんだよ。これなんか、すごいスペシャルカットみたいな。スペシャルカットもうちょっとこっち寄れよみたいな。もうちょいアップでもよくねえかみたいな感じ。まあ私は塩焼きか照り焼きかって言われたらまあそのようなテンション、照り焼きの方が好きだけど、今日は塩焼きの気分だな。もうなんか、イケボすぎてさ、ウィスパーボイスじゃないけど、って言っててさ、何言ってるかわかんないんだよね。だから何回も見ちゃうんだよね。それだけ。切手店に行き、買い物へ行って、そっちの黒を持つよって言われて、じゃあお願いしますと決めきり終わりやで。明日は肉か。知らんがな、みたいな。そんなことより俺とさ、みたいな感じ。どうやって何回も見る？なんかこれは、なんかスペシャルストーリーみたいな感じで、そう、スペシャルストーリーだけ見れるの。いや、なんか一番やばいのが、本当になんか話をこう進めていくのよ。話を進めていくと、まあなんかこう、一緒に住んでるもんだからさ、彼の家に行けるの。彼の部屋に。で、彼の部屋に行って、なんか物語をこう一定進めると、なんか、喋るインテリアみたいなのがあって、そのインテリアに喋るボタンがついてて、それを押すと、そうなんか、そのストーリーの時に、こう出てきた、なんかセリフみたいなのが、聞けるのよ。それがね、これなの。これ本棚があって、本を借りに来たのよ。私の子がね。って一言。どれでも好きなの借りてっていいぞ。インテリア喋るよ。どれでも好きなの、そう、つだけ。どれでも好きなの借りてっていいぞってさ、逆にダメだったらちょっと引くよね。逆にちょっとダメだったら引かない？一番上の左の方から3番目の赤い本だけはちょっとやめてね、みたいな感じ。でもすごい面白いよ。で、2名様だけ友達を募集できるので、よかったら申請していただけたら嬉しいです。2人しか無理なんだけど、ちょっと ID 言っていい？ ID 言うよ。ID 言いますよ。よろしいですか？いい？ OK？ いくよ。778 535 461です。すげえ。すごい。一人来た。ゆみかちゃん？ゆみかちゃんって呼ぶのかな？この子。ありがとう。承認します。上限いっぱいだって。ちょっと待って、なんで？ちょっとなんで？申請してきた子の友達がいっぱいで無理って言われた。
無理でした。あなたの友達がいっぱいいて、あなたの友達がいっぱいいすぎて、無理だった。そんな切ないことある？そんな切ないことあるか？ちょろまかされたわ。もう悲しいから、悲しいからファームに行ってお野菜を収穫してくるね。わーい、トマトがなってるよ。切ないよね。悲しいわ。みんな申請してね。もう一回 ID 言う。もう一回 ID 言うよ。はい。78。はい。535461です。785355461。ぜひ、ぜひとも。535だよ。535。595じゃない。535。595だっけ？ 595 かも。595かな。535、535。78535。アプリの名前は、なんだっけ、ホームルームじゃなくてなんだっけ。アプリの名前は、ルームシェア素顔の彼。すげえ面白いから。いや、最近、iPad でこう放送してるんだけど、iPad の方でやってる擬人化彼氏っていうやつも、まあまあ面白いからみんなやって。ねなさん今男梅グミ食べてる。ゲロうま。ぜひバレンタインのこれをください。マジうめえ。ゲロうま。で、擬人化彼氏知ってる？すげえ面白い。すげえ面白いよ。インストールしたいけど、後でインストールしてインストール。昨日買ってきた。ハマってるやんけ、ゆうち。今度買ってみて、これうまいから。なんだっけ、何の話したの？あ、そう。なんだっけ、刀なんちゃら、かんちゃらみたいなやつ。刀なんちゃらかんちゃらみたいなやつ今。トーラブ？刀剣乱舞って何なの？刀剣乱舞って何？面白いの？刀の擬人化？めちゃくちゃじゃん。あ、面白いの？課金やつ？課金系やつ？課金系やつですか？ログインしたら出てくるあれなんだろう。あんま課金しない？無課金でも楽しめる。それ何でできんの？ iPhone？ パソコン？それあれ Mac でもできる？ Mac でできる？初めて言うか。めっちゃ面白い。DMM できるの？ Mac できる？ Mac できる？